はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、買ってまいりました。腰の影虎の、本醸造です。前回飲んだ、腰の影虎の、何も書いてない今日辛口のやつの、本醸造バージョンということでちょっと高いですね、値段。こっちがね、760円だか800円ぐらいだったんですけど、うん、こっちが1060円ぐらいだったかな、うん、ですね。それでは飲んでいきたいと思います。辛さの中にもうまさを含んだ新潟流淡麗辛口の王道を行く酒です。冬の環境の中でじっくりと仕込んだ本醸造はすっきりとした喉越しと飲み飽きしない味わいが特徴です。ぬる燗、常温、冷やで美味しくお召し上がりいただけますと。諸橋酒造株式会社。ね。アルコール度数15度以上、16度未満。原材料名が米過去国産、米麹過去国産米、醸造アルコール。ということです。こちらの諸橋酒造株式会社は、長岡市の、新潟県の長岡市の会社ですね。では、飲んでいきたいと思います。まあ、飲み比べしますけども、どう違うかな。乾杯。あ、うまい。こっちの方が明らかにうまい。うん。明らかにうまい。こっちは辛い。とにかく。うん。ああ、ちゃんとね、あれだわ、香りが豊かになってるわ。こっちの方が。やっぱ若干高いだけある。多分。うん。今日これを買った店でね、の店主と、ちょっと、ね、これをこう、カウンターにこう乗せたら、これ、辛口、超辛口ですけど、この中にうまさ感じられますかって聞かれて、いや、まだちょっと飲んだことないんですよ、みたいな。で、超辛いですよ、とかって、いろいろ言われましたけどね。これの、この紫色の方は飲んだんですけどね、って言って。あんまり、って言って。そんなに感じなかったですね、って言って。しめはりつるも飲んだんですけど、そこにはしめはりつる売ってなくて。うん。こっち酸味があんまないですね。うん。本醸造の方は。酸味があまりない。では、こちらを飲みます。うん。あのね、やっぱり若干こっちの酸味が強い。で、香りがちょっとね、弱いですね。本醸造の方が美味しい。うん。うん。香りが弱くて。なんか、どっちもアルコールじゃなくて、日本酒度が、プラス13か。うん。それぐらいですよね。うん。しめはりつるのね、なんだっけ、最近発売するやつが生原酒だっけ。生原酒ってやつを飲んでみたいんだけど。うん、こっちの方がね、若干、甘いですね。本醸造の方が、若干。うん。
こっちの方が明らかに美味しい。うん。酒の甘さも若干あり。うん。紫の方はちょっときっきちいね。うん。ちょっときちいね。うん。星の影虎。そう、ここ、さっき買った店はですね、腰の完売がですね、定価で売られてましたね。しかも、すごい高いやつもあったな。3000円だか、そんぐらい4000円ぐらいするやつも売ってましたね。腰の影虎、じゃねえ、間違えた。腰の完売のね。うん。うん、でもやっぱ腰の影虎はね、やっぱ龍が一番うまい。個人的に。うん。龍が一番うまかったな。まあ一番安いやつなんですけどね、これね。龍カップ飲んで、うまかったです。生酒もうまかったね。そこの店は、腰の影虎はいっぱい売ってましたけどね。うん。でもやっぱ辛口だな。これも。ああ、日本酒仕込みの梅酒とかあるんだもんな。これ飲みたいな。影虎梅酒とか。日本酒仕込みのね、梅酒っていうのが飲んだことないんですよね。だからちょっと飲んでみたいんですよな。これがな。うん。梅酒か。腰の影虎、締め張り釣り。明日ちょっと、いろいろ店回ってみようか。締め張り釣りにも梅酒があるっぽいですね。うん。まあでも、締め張り鶴は、まあ、やっぱ定価で買いたいですからね。絞りたて生原酒。1040円。これ欲しいな。締め張り鶴の梅酒もあるみたいですね。500ml で1300円、たっけ。たっか。
季節限定品。ってことは、いつ秋ぐらいかな。季節限定品ってこと。売ってる、定価で売ってるとこねえかな。なんとか、正域、取り扱い店。正規取り扱い店。これどこだこれ。店舗上。新潟市か。締め張り釣る腰の完売。とか、あと、その他、もろもろ。特約店限定。ああ。そんなにあれでもない。うん、美味しいですね。腰の完売。腰の完売の別煎、俺普通酒買ったんだったかな。別煎だったかな。別煎だったか飲んだことあるんだよな。うん。これのね、ムクがまず売ってたんですよ。ムクが。1.8 リットル3990円。これでさらに、何だっけな。確か、4000円ぐらいしたやつ。金無垢。ってのが売ってたんですよね。高えな、これ。720ml で4515円だ。恐ろしいな。金無垢。うわぁ。金無垢の上あったはずなんだけどな。腰の完売な。まあ、あったとしても買わないんだけどさ。腰の完売の白ラベルが飲みたいですね。ちょっとね、安いやつね。720ml、960円。これ飲みたいですね。とりあえずちっちゃいやつで、いいんで。とりあえず、普通酒をまず飲むっていう。もうどんな味かもう忘れましたからね。締め張り釣りも、普通酒はうまかったですよ、普通に。普通酒でも全然美味しかったですよね。でも、この腰の影虎も、普通に美味しいは美味しいですね。慣れてくると、最初はちょっと、驚いたは驚いたけど。新潟市か。どこだこれ。地図。新潟市。うわ、むっちゃ遠いじゃん。真逆じゃん。いかん。扱い店でググりますと、柴田とかでググればないか。正規取扱い店、正規取扱い店っていうのがいまいちわかんない。なんか毎回ここが出てくるな。吉川避けてってと。ここしかないのか。いや、そんなことはないと思うけどな。そもそも正規取扱店っていうのは何なの？正規取扱店っていうのが、そもそも何なのかがわかんない。
それ具体的に何なの？日本酒。おー。特約店とかさ。定価販売なのかな、やっぱり。多分定価販売なんでしょうね。おそらく。普通にスーパーとかでも売ってますけど、クボタとかもね、俺クボタ買いましたけど。クボタ飲んじゃうかも。ここで。クボタの千寿が、あれいくらやったっけな。2000円ぐらいで買ったんだよな。うん。ああ、やっぱり何度かお願いに行き、みたいな。宮尾酒造さんに何度かお願いに行き、取引ができるようになりました、って。うわあ、大変そうだな、この酒屋もな。でも値段もリーズナブルだよなぁ、ほんとに。1.8 リットル1725円だもん、締め張り詰めの花。通常のやつ。でもさ、お願いしないと取り扱ってくんない。その上から目線はどうなのかわかんないんだけどさ。まあ、そういうもんなのかわからんけどね。締め張り鶴が一番高いやつが大吟醸の金印。これ3880円。720ml でね。これも飲みてえけどな。まあ、まず腰の完売でしょ。やっぱり。新潟といえば。腰の完売。まあ実際俺、うまくなかったけどね。もう、日本酒といえばもう腰の完売みたいな感じがあったから、俺買って、前飲んだんだよな。全然うまくなかったんだよな。確か。びっくりするほど全然うまくなかったんだよな。別選。とりあえず白ラベルが欲しいですね。星の完売ってもっと高いやつあったはずなんだけどな、確か。一番高いやつ。どれだったっけ？クソ高えのあったんだよ。あ、これだ、これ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 。この、金色のラベルのやつ。金色っていうか、金色じゃねえのか。黄色っぽい。大吟醸。特上酒。これでググってみよう。あれ。大吟醸の特上酒。あれ。コピペができない。星の完売。ウィキペディア。ウィキペディアにもある。だって腰の完売があれでしょ？新潟県の、その、あれが、ブームが起こった、火付け役じゃないの？これって。ちげえな。720ml 5993円。バカたけんだけど。腰の完売大吟醸の特上酒。これ、価格 .com。8379円だって。くへ !720ml、これでだよ、これでだよ。これの8倍ぐらいするよ。くっそだけ。
価格 .com いきます。楽天、これが多分一番高いんだよな。石本酒造、腰の完売特上酒大吟醸 720ml 7980円だって。これ飲みてえな。この微妙になんか、あの、金色の、濁った金色みたいな。黄色と、あの、ちょっと黒を混ぜ合わせたような、色の。これ飲んでみてえな。これぐらい高いやつを一気に飲んでみたいですね。え？ちょっと待って、正規取り扱い店で値段が5930円。正規取り扱い店ってことは定価でしょ？はぁ、うっそ、定価で6000もすんの？定価でググります。腰の完売の定価でググりますと、多分俺が見たやつが、売ってたのが金無垢ってやつで4515円ですね。720ml で。これだけでもくっそ高いんだけど。6000とか基地じゃないか。基地レベルじゃないですか。でも普通になんか、これ、腰の影虎飲んでるけど、普通に甘い？甘さすら感じるようになってきたな。だんだん。やべえな。だんだん甘く感じるようになってきたな。やばい。でね、星の完売のね、焼酎もあるんですよね。4150円。高い。やっぱり高い。やっぱり5930円だって定価。アホみたいに高いな。マジで。あ、でもやっぱ本醸造うまいな、これ。星の影虎。甘い。甘く感じてきた。でもそんなに辛くもないな、確かに。辛さの中にうまさがあるとか書いてあったけど。なんか、昨日読んだ、あの、ページだと、あの、甘さすら感じる、なんたらかんたらとかって言ってたけど。確かに甘い。飲んでくと、だんだん甘くなってくる。腰の完売特上酒セット。腰の完売の幻の特上酒です。季節限定商品のため、数量限定、ご一人様1セットまでの販売です。特上酒と、その5930円のやつと、超特選が 500ml 3670円と、金無垢 720ml 4515円が全部入って、6000円の1万だから、14115円。でも全部定価ですから、まあ、一番高いやつから3個、順にこう、買ったやつ。え、これ安いじゃん。って思うのは俺だけです。いや、そこはやっぱりオズ焼酎を加えてもらいたかったね。ここは。焼酎も加えてもらいたかったな。うわ、でもクソ高えな。マジで。まあ、今度ちょっとあれだな。
日本酒仕込みの梅酒飲みたいんで、今度はそれ買ってこよう。日本酒仕込みの梅酒。日本酒仕込みの梅酒は、ちょっと飲みたくなってきましたね。あ、やっぱ、こっちはあれだな。やっぱ酸味が強いね。甘みも弱いね。こっちは。やっぱり。こっちの方は。やっぱ普通の人が飲むんだったらやっぱこっちうまい。個人的にこっちの方が美味しいですね。うん。何よりも酸味が強い、こっちが。どう見ても。うん。ああ、もう。酸味が残ってくるもんね。うん。だいぶ残ってくるね。うん。まあ、こっちはまあ甘いは甘い。まあ、甘さ。あるはあるけど、ちょっと、別物だな、これな。ちょっと最近、まあ、いろいろ日本酒をいろいろ買ってますけどね。ちょっと日本酒にハマり始めてきた。最初、マジ日本酒、俺、全然ダメだったからな。まずーと思って飲んでたもん。まあ、飲んでなかった、少なくとも。まあ、ということで、この腰の影虎の本醸造。まあ、これやっぱり四つ星かな。うん。うん。ではご視聴ありがとうございました。